前方に出てきてください。ビンゴはビンゴになった瞬間、先にビンゴ、あれビンゴになった方からはお取りの商品を1つずつお選びいただけます。そして同時にビンゴになった方は各商品で順番を決めていただきます。それでは早速始めさせていただきます。いや面白いね。67番、最初は67番です。まずはこのジャンプボールを投げて67です。このジャンプボールを45番、続いて45番です。赤が勝ち、45です。ルーズブルーだから8番、9番、続いては9番です。バン、オッケー、9ありましたか。続いてはこれが35番です。4ゲーム、ノースコア35です。だから赤が使える方がレッド。続いての数字は何番でしょう。30番です。今9、30、35、45、67が出ました、はい、皆さんご確認大丈夫ですか。壁もぶつけないで投げてください。それでは続いてまいります。32番です。ジャンプボールこちら、はい、レッドボール32番です。こちらの先に投げてください。どうぞ。続いては52番です。52番です。ビーチの方いらっしゃいますか。ブルーの方いらっしゃいましたね。今回まだ少ないですね。どんどん行きましょう。続いてはブルーチームの後半です。これがレッドボール25です。ここになります。皆さんどうですか、空いてますか。コンビニコンビニで今続いてはブルーが近いのでレッドタウンです。皆さん8番です。あ、大丈夫です。8ありましたか。8番です。さあ、そうですね、あとが近いのでブルーが、じゃあここで一度確認したいと思います。8、9、25、30、32、35、45、52、67です。皆さんご確認いただけましたでしょうか。リーチの方増えてきましたね。それでは続いていきます。アドバイです。次は60です。60番です。さあ、ブラジルのマリーシアがこれから続く。あ、まだビンゴいらっしゃらないようですか。さあ、おー、ナイスプレー。続いての数字は72です。赤の数字72番です。さあ、どうしますか。72ありましたか。何でしょうか。どうぞ景品をお受け取りください。お願いします。
曲がアフェになったということで、もう一回それでは続いてまいります。こっちはですね、手口なんでダーッと18と言いまして、こちらのポイントになってもいいですけどね、やりましょう。18番です。こちらダーッとフラキロチームのトータルスコアとお二方ですね。トータルスコアちょっと聞かせていただきたいと思います。それでは手順を聞いて順番を決めてください。今この時間というのがですね、朝は放送日中ですね。今までに出た数字は8、9、子供がめっちゃ前、18、25、36、37、72です。これも皆さん大丈夫ですか？きちんと開けれてますか？さあ、りましょう。さあ、ここのラインから、投げていきましょう。それでは次の数字に参ります。10番です。さあ、ビンゴの方はまだいらっしゃらないようですね。ということで、70点というところで、さあ、こちらクラッシュとはありません。50番です。さあ、どうぞ。50番です。あ、ビンゴおめでとうございます。どうぞ前方へお越しください。今回は、フリートタロウやマンゴー、ワイン、そしてオリーブオイル、そしてポータ君のオイルペンがございます。まだまだ景品ございますので、皆さん頑張ってまいりましょう。フラッシュさせて50とかにできます。はい、それでは続いてはさあ、今7番です。のように相談しますね。7番です。ガチですね、これ。さあ、バンフォーやゴルフ持ちで進んだからね。16番。続いては16番。がまた行われますが、ここですでにワールドカップの練習戦が行われています。おめでとうございます。来ました。ということで20、25ということで45になります。今70対45ということですね。16番です。さあ、日本チームも皆様大丈夫ですか？どうぞ。それでは続いてまず30点です。さあ、ここで日本チーム100点となりました。日本チーム100点となりました。73番です。続いては73番です。さあ、おっと、ここで OK 30です。130点です。さあ、ワンケンいただきましょう。お二方、ビンゴでございます。あと、これで1点ということで、日本チームが131点です。さあ、45点のブラジルチームですから、あと85点入れなければなりません。大丈夫ですか？さあ、難しいところです。参りましょう。マイク4。それでは続いて、あ、ビンゴも、その方がピンクになられました。5、さあ、50点、それではこちらにいていただいて順番を決めてください。あっと、ここで7点です。それでは続いてまいりましょう。20点ということで、はい、41番です。ということで41番です。日本のチームの勝利です。ということで、ブラジル1、ジャパン1ということで、ラストバトル発射クラッシュに行きましょう。続いて4時ですね。クラッシュ。そしてそれでは続いてまいります。50点というふうにやってもらって、3回やってもらいます。なので、ここに54番です。プッシュして、プッシュされて、おめでとうございます。どうぞ前へお越しください。50、30、10で90点という形になります。さあ、青のボールだけで判定されますので気をつけてください。はい、ご確認させていただきますのでお渡しください。正確にボールを配置しましょう。さあ、今景品はオリーブオイルとボール1個分挟んで、ボール1個分挟んで、はい、ということで綺麗に挟ませていただきましょう。ボールペンが残って、はい、こちらの方は皆さんまだ残りなので皆さん頑張ってまいりましょう。はい、そうですよね、わかります。
あの世に入りたかったからでしょうか。これからも抱負を応援よろしくお願いします。